本日の閣議で医療分野の研究開発に資するための匿名加工医療情報に関する基本方針と、施行令及び施行日政令が閣議決定されました。これらは昨年4月に成立した医療分野の研究開発に資するための、匿名、加工医療情報に関する法律、いわゆる次世代医療基盤法に基づくものであります。同法は特定の個人を識別することができないように加工した医療情報の安心適正な利活用を通じて、健康医療に関する先端的、研究開発及び新産業創出を促進することにより健康長寿社会の実現を目指すものでありまして、今年5月11日に、施行をされます。文部科学省としても同法の施行により医療ビッグデータの利活用が進み、医療分野の研究開発が推進されるよう関係省と連携をしてまいりたいと思っています。私から以上です。じゃあ、幹事社から。はい、はい、石巻の横川小学校の特進判決の関係なんですが、一審判決で認められなかった震災前の学校側の防災体制の不備を認める判決ですね。で、まあ、かなり学校側には厳しい判決かと思うんですが、これについてはどうお考えになればお願いします。はい、まあ、改めて、石巻市立大川小学校で犠牲となった児童教職員の方々に哀悼の意を表したいと思います。まあ、本件判決については、まあ、宮城県およびですね、石巻市とご遺族との間における、まあ、訴訟にかかるものでありまして、コメントは控えたいと思いますが、東日本大震災以降も各地で地震や風水害などが発生しておりますので、まあ、引き続きですね、全国の学校において効果的な防災教育や防災管理が実施されまして、災害時に児童生徒の安全がしっかり確保されるように努めてまいりたいというふうに思います。大臣のヨガスタジオの訪問のお話ですけれども、改めてその、公用車を使っていらっしゃったということなんですが、改めて、今後の公用車の使用についての考えを。この公用車の利用につきましてですが、この間も申し上げましたように、文部科学省の公用車の使用の内規上は、問題はなかった、それに則っていたというふうには考えておりますが、それはそれとしてですね、やはり誤解を招かないようにしっかりと講師のけじめを今後はつけていきたいというふうに思っております。この前も伺いましたけど、当該のヨガスタジオには今後もまた行かれるんでしょうか。今回これだけ、お騒がせをしておりますので、今後の対応についてはよく考えたいと思いますし、当面国会が緊迫した情勢ですから行く予定はございません。幹事社からは以上です。各社さん。はい、テレビ朝日の佐藤です。旧郵政保護法についてです。1951年から使われた検定の教科書にもですね、障害者などへの強制的な不妊手術について社会を作るために大切なものなどと書かれてですね、教育現場でも強制的な手術を望ましいものと教えていたという事実が分かりました。もちろん現状の文科省の、教育方針とは違い、過去のものではありますが、何十年も続いたですね、このような、教育方針について、大臣としての受け止めをお願いいたします。はい、報道にもありましたように、過去ですね、この保健体育の高等学校学習指導要領解説やですね、高等学校用の保健の教科書において、郵政保護法に関する記述があったことは、これは事実でございます。しかしながら郵政保護法が平成8年にですね、母体保護法に改められまして、遺伝性精神疾患等を理由とした、郵政手術、不妊手術ということですが、いや、人工妊娠中絶に関する規定も削除されておる現在、こうした記述はないわけでございます。このように郵政思想に基づく差別はですね、旧郵政保護法に基づく規定が削除された段階で明確に否定をされたものというふうに受け止めておりますし、障害者に対する差別は決してあってはならないものというふうに思っております。進学種指導要領においても障害者への理解を深める教育を、児童生徒の発達段階に応じて指導することとしておりまして、文部科学省としては各種モデル事業等の実施を通じて、学校教育における障害者理解のより一層の推進に努めてまいりたいと思います。
あと2年後にはですね、東京パラリンピックも控えておりまして、生き方の多様性についてはですね、声がどんどん広がっております。過去のものとはいえ、こういった国の政策についてはですね、ある程度検証なども必要なのかと思いますが、この辺についてはいかがでしょうか。そうですね、ピョンチャンでもオリパラともにですね、選手たちが大きな活躍をしていただいたわけでございます。昨日官邸でもですね、表彰に私も立ち会っていただきました。大きな希望をですね、与えていただいているというふうに我々は思っております。東京オリパラに向けてもですね、先ほど申し上げましたようなことを通じてですね、しっかりと理解を深めていくということを通じてですね、その意義を高めていければというふうに思っています。時間の関係であと1問、革新党社の片山と申します。大川賞の判決についてコメントは控えるということでしたけれども、今回判決で危機管理マニュアルの不備ですとか検証を怠ったという指摘がありましたが、今後学校現場ですとか教育行政に与える影響についてはどう見ていらっしゃいますか。はい、文科省としてはですね、従前より学校における防災対応の強化は極めて重要な課題だと認識しておりまして、この東日本大震災の教訓をもとにですね、これまで各学校において学校や地域の実情を踏まえた防災マニュアルが作成されるような手引きの作成配布、防災教育や防災管理を体系的に整理した教職員向けの参考資料の作成配布、防災教育を行う教職員等を対象とした研修の実施促進、児童生徒が自らの命を守り抜くため主体的に行動する態度等を育成する、効果的な防災教育の手法の開発普及や地域全体での学校安全推進体制の構築支援に取り組んでいったところでございます。またこの中で地域や学校の実情に合わせた学校防災の取り組みの改善向上のためにですね、平時から有識者の専門的知見の活用や自治体の防災部局や関係機関等との連携について促進してきたところでございます。引き続きですね、全国の学校において効果的な防災教育や防災管理が実施されまして、災害時に児童生徒の安全が確実に確保されるようにしっかり取り組んでいきたいと思います。ありがとうございます。では終わります。ありがとうございます。